皆さん、ペンギン村からおはこんばんちはまきさんです。はい。お久しぶり大根かな。5日ぶり大根ぐらいかなと思ってます。今日はまたリーディングやっていきたいなと思ってるんですけど、テーマをね、なんとなくね、こんなテーマにしようかなとほわんわんわんとちょっと思い浮かんだテーマがあったので、これでいこうと思います。ボードに書くのめんどくさいから絵か口頭であの人、大切なあの人とのこれから、大切なあの人とのこれからっていうのを見ていきたいと思います。ほんでやね、このあの人っていうのは人によってその大切なあの人っていろいろあると思うねんな。例えばそれは自分の子供だったり、パートナーだったり、仲のいいお友達だったり、ラジバンダリー、いろいろあると思うんですね。その辺はね、人によって違うと思うけど、今、あなたが思う大切なあの人とのこれからっていうのを見ていきたいと思います。はい。そしたら早速、カードを出してます。じゃらーんと。はい、こんな感じでね、今日も盛大に、カメラにもぶつかっていきたいと思っています。なんかね、よくね、やっぱり私もやっぱり他のね、カードリーディングされてる動画をね YouTube よく見るんですけど、時々ねグラグラっと映像がねグラグラっとなってね、すいません、ちょっとカメラとか言って動いちゃったとか言ってね、って慌てるんですよね、皆さんね。で、また私もその時に奥さん、私もやりますよ、それ私もやってるっていうね、なんかそんなめっちゃ共感するんですよね。焦るよねみたいな。そうだから私ももうきっとなんかこの私の動画カードリーディングをやってるこの YouTube やってる人がもし私の動画見てくれた時にぶつかってるカメラにぶつかってるわってね、共感してくれたらなんか嬉しいな。ある奥さん、私もやりますよそれって思ってくれたらなんかちょっと癒されてくれたらいいなと思って、はい、だからもう盛大にねぶつかっていこうかなと、そんな風に思っております。はい、さあそしたらいきましょう。まずこの選択肢のねカードと、選んでいってもらいたいと思うんですね。はい、1枚目のカード、担当してくれるのが白鳳さんね。この鳳三兄弟の一番上ですね。インテリ白鳳さんですね。はい、ほーっていう感じでね、そう、しっかりもんですよね、一番上やから。はい、熱いね。よろしくお願いします。はい、1枚目担当白鳳さんね。はい、次、2枚目担当ピンク鳳さんです。はい、今日もよろしく。はい、どう最近今日もツヤツヤしてあんまりシワがないけども恋してる？やっぱり恋してるんですね。いつもね絶賛恋愛中のピンク鳳さんです。はい、2枚目のカードね、お願いします。はい、次3枚目のカード担当してくれるのは、鳳三兄弟一番下の貴鳳さんです。私とちょっと同じような色味の貴鳳さんです。はい、暑いね。でもエンジョイしてる。毎日パーティーしてるらしいですわ。もう踊り狂ってんねんな、毎日。さすがやね。元気。はい、っていうね、貴鳳さん、いつも元気な貴鳳さんです。3枚目ね。はい、さあそしたらこれで
選べる人は選んじゃってください。どうぞ。どれにしようかな。でーん、どうでしょう。選べたかな。はい、カード見ます？カード見て選べたい人。1枚目、白鳳さん担当のカードはじゃじゃん、こんなカード。これ私の体邪魔かな。はい、綺麗ですね。はい、これ1枚目のカード。次、ピンク鳳さん担当の2枚目のカード。じゃん。はい、なんか反射してカメラが映ってる。カメラで私のちょっと頭映ってるかな。はい、いいですか。はい、では気泡さん担当。じゃん。爽やか。はい、どうでしょう。選べた？選べました？はい、どうかな。選べたかな。でーん、選べた？はい。さあ、そしたら今日のリーディングね、テーマは大切なあの人とのこれから。あの人が誰なのかは皆さんにお任せします。はい、やっていきましょう。じゃあ早速、白鳳さんからいってらっしゃい。はい、では1枚目のカードを選んでくれた白鳳さん、早速見ていきましょうか。みんなでカットせず、見ていきましょうか。はい、やっていきましょう。そしたらちょっとこのカードちょっと脇に置いとこうか。はい、そしたらね、今日ねどんなカード使っていくかご紹介しようか。よいしょ、こんなデッキです。よいしょ。これはね、このデッキの助教皇さんの柄ですね。結構好きです。これかっこいいし、なんか仕事できる女って感じでね。はい、いい感じ。そう、これ使っていきますね。そして今日もなんちゅうかな、アドバイスとかなんかそうやな。そうやな。おそらくアドバイスなどでこの天野義高さんカードを使っていきたいなと思います。もうこう順番にね、もう紹介していきたいぐらいなんですけど、めっちゃかっこいいやんね。はい、ということでね、もうお好きな人はぶつかりました。お好きな人はもう京都のねファンタジーアート展行ってはる人もいるかと思いますが、はい、そんなタイムリーな感じもあって、またこれ使っていこうかなと思ってます。バッキングがもう渋すぎやんな。はい、せやな。ということで、よし。はい、じゃあいつも通り白鳳さんの現状と大切なあの人の状況やね。今日はね、白鳳さんの大切なあの人、あと何や、アドバイスをその後やっぱりこう出そうかな。アドバイス2枚ぐらい出して、で白鳳さんと大切なあの人の、今後の展開見ていきます。はい、よいしょっと。はい、そしたらあれや、ここからね、いつもの早送りで、はい、ちょっとお待ちください。
い、お待たせしました。はい、そしたら白鵬さん早速見ていこうか。はい、よいしょ。ちょっとねこれね表向いてるのはねここを出す時にねこの出していこうと思った時にプロリンプロリンとね綺麗にね出てなんかプロリンと飛んできてくれたんで、もうこれちょっと採用させてもらって、ちょっとこれだけこの2枚だけ表向きに置いてます。はい、これカメラ入ってんやろか。この絵が入ってんのかな。入ってる感じやな。これではい。そしたら今の白鵬さんの状況やね。白鵬さんって今どんなんかないうことだよね。見てみましょう。じゃん。どんなカードが出たんだ。ムーンやろ。よいしょ。そしてワンドのキング逆、そしてチャリオット、聖地ですね。結構大アルカナ2枚ね。でこっちもキングさんやしね、なんか強めになんか出てますね。このねムーンのカードは結構カードによって絵柄がねいろいろあるんですけど、ライダー版のねもう本当に昔からのおなじみのライダー版の場合は結構このねこの辺にこの水のあたりにこうサソリがムクムクっと出てきたりね、月に向かって犬みたいなのがワンワンワンと吠えてたり、ちょっとこうざわざわっていうね気持ちざわざわ感の絵柄なんやけど、このねムーンさんはなんかね結構穏やかなんよね。そう表情が穏やかなんやけど、ちょっと憂いがありますよね。なんかこれからちょっとどうしたもんかいな、これからどうしていったらええかなみたいな感じでちょっと考え事をして、しながらお月様見てるっていうね、そんなムーンですよね。そうですね。ほんでこれはその人との今ね白鵬さんが、思い浮かべている白鵬さんの大切な人とのこれからをね考えてちょっとどうしていこうかしらみたいな感じでなんか考え事してるんかなっていう感じ。夜になったらつい考えちゃうみたいな、そんな感じかな。はい、そうでそんな中ねなんていうかな、こっちのカードは結構そんなにスピード感みたいなのはなくって、なんていうかな、みたいな感じで、ね、どうしようかなみたいな感じで割とこう比較的気持ちは穏やかな気持ちでなんか考え事してる感じなんやけど、こっちはね結構ね勢いがあるんですわ。もうビューッとねこのちょっとね風もある感じやね。そうでもうこれも行ったろかいみたいな、もうそっちの方向でも行こうみたいな感じでこうぐっとなんかもう行く、もうそっちの方向でもうやらせてもらいますみたいな感じで、だからちょっとそういう勢いがあるんですよね。だからその人に対してね、なんかこれからこんな風に関わっていくぞみたいな、なんかちょっともう決心してるっていうか、なんか結構強い気持ちみたいのも感じるんですよね。それが
このカードやな。そうで、そんな中いやでも行きたいけども、ちょっと自信がなかったりなんかしちゃってみたいな、ちょっと自信がないみたいなね。なんでやなんでやろうな。本来はこうじゃない？本来やったら結構その白鳳さんってこう自信を持ってね、やっていくっていう感じ。なんかやっぱり周りからの信頼も厚いし、いつも結構頼りにされてる方さんやし、なんちゅうかな、らしくないよな、自信がないっていうのは。だから大切なあの人に対してはなんかちょっと自信がない、そんな私って感じやな。そんな白鳳さんっていう感じ。はい、どうでしょうか？合ってる？これ、これちょっとピンとけひなちゃうなと思ったら違う選択肢選んでみてもらってもいいと思います。とにかくそんな感じよね。よいしょ。見え。はい。さあ、そしてやね、白鳳さんの大切なあの人は今どんな感じなんでしょうか。だらん。はい。カップの6、カップの6の逆、そしてペンタクルの10の逆、そしてカップの10、これ正位置。そうですか。なんかちょっとこれが逆で、その白鳳さんの大切なあの人もちょっと気持ちがちょっとなんていうかな、こう思ってみたり、いいなと思ってみたり、でもちょっとやっぱり物足りひんなとか、なんでなんやろうって不満な気持ちになったり、なんかいろいろ思ってんのかな。さあ、どんなことを思ってるんでしょう。まずね、これ、カップの6、これはね、やっぱりね、あの時は良かったな、あの時は良かったよなって、ちょっと昔のこと、過去のことをちょっと思い出して、あの時は良かったよなっていうことはやで、今はどうやねんさ、どうなんでしょうか。あの時は良かったよな、なんか例えばこうみんなで円満でさ、みんな仲良しでさとかな、なんかこう安定してたあの時は、なんか幸せやったなっていうと、今が幸せじゃないかというとそうじゃないような感じもするし、ただなんか、あの時はその過去を思い出す、その大事なあの人がね、過去を思い出して、あの時は良かったなっていうあの時っていうのは、なんかやっぱり今よりもこう安心感があったり、安定してたって何が安定してたんやろう。これちょっとどうでしょうか。安定してたん？その時は、その大切なあの人にとってはあの時は安定してたって思ってんのかしらんな。白鳳さんはね、どう思ってんのか、どう思うかわからないけど、あの人はそう思ってるみたい。ただねじゃん、カップの10、正位置ですよこれ。あの時は良かったな、っていう気持ちだけじゃなくって、いや言うてもでも今やっぱりこう愛情で満たされてるやんって。愛情で満たされてたらじゃあやんあかんのかな。なんかその思ってんねんな、そういう。でもこれいいですよね。今はでも言うても今は自分愛情で満たされてるやん、幸せやんっていうね。
なんかそういう気持ちもあるみたい。でもなんか昔あの時は良かったな、なんか安定してたなっていう、なんかそんなんもあるんですね。ちょっとこれはもうちょっと引かしてもうてええかな。どういうあの時ってなんやろな。それどういうこと？ことかな。飛んできた。ちょっと待ってね。ピロンって飛んできたな、このフールのカードが。フールのカードがピロンって飛んできたのと、あとはペンタクルのクイーンさん。ええやんな、ええやんなっていうか、すごく満たされてて、クイーンさんなんでね、やっぱり母性もたっぷりあるし、なんかいや、なんやろ、これからの可能性いろいろありますやんみたいな、いろいろあるやんこれから、いろいろできそうっていうね、なんかこう未来への希望も感じる、そんなカードですね。あんまりじゃあ心配せんでもええんかななんかあの時は良かったなみたいな。でも今は言うても愛情、たくさんの愛情の中にいるやん、自分満たされてるやん言うてもっていう感じで出てきて、そんなで結局今はそのマイナスの気持ちなんかどっちか言ったらポジティブな気持ちなんかどっちやねんと思って、ちょっとちょっとサポートでも2枚出したんですけど、意外とあれやな、これから今後のね、あの人は自分の未来への思いへの気持ちも結構可能性感じたりとか、あるし、なんかこの愛情のたくさんの愛情の中に自分いるよなっていうのが、やっぱりそれがあの人の自信になってる感じがするしね。なんか守られてるからなんかこれからも頑張れそうっていう、そんな感じしますね。ほんでなんかくよくよ考えててもしゃあないやんみたいな、何でもとりあえずやっていこうみたいな、そういう感じもありますね。そういう性格なんですか、もともと。割とあんまりこうずっとくよくよずっとこう悩んでなかなか前に進めへんとかいう感じでもなさそうですね。とりあえずやってみようみたいな、そういう感じの性格もちょっと見えたりします。だからそんなになんか気持ち的にはそんなに沈んでない感じはしますね。はい、そしたらそんなね、白鵬さんと白鵬さんが大切に思っているあの人との関係ですね。アドバイス2枚出したから見ていきましょう。この天野さんカードはどっちも正位置で見ていきます。よいしょ。じゃん。こっちはワンドのナイトさん。勢いもあって情熱的で、なんか行くぞって感じですね。もうだってもう思いっきりもう馬がもうーってって感じでもね、もう馬のたてがみがもうなんかって感じ赤い息を吐いてものすごい勢いですね。そしてもう一枚、これはワンドのキングさん、さっきも白鵬さんの
今どんな感じって今の状況でこのワンドのキングさん出てきましたけど、アドバイスでも出てきました。やっぱりねこれが本来の白鳳さんね、もう自信持ってなんていうかな、これでいこう、これで間違いない、このままこれで進んだら、自分は後悔しないっていうね、こう強い思いがあるし、そして勢いもあるしね、情熱的で、2つともワンドやからな、そうっていうのがもうそのままアドバイスですね。白鳳さんもこれ見てなんかそうそうって思ってくれたら嬉しいねんけど、それがそうやねん、もともと自分の持ってるもんやねんこれがってね、もうそれをそのまま出せばいい、自分の今の、気持ちのままにね、進んでいったらいい。大切なあの人との、コミュニケーションもね、これでいこうっていうその気持ちのまま進んでいったらいいっていうね、とにかく自信持ってっていう感じ、このまま自信持っていこう、はいっていうそんなカードが出ました。はい、さあそしたらそんなアドバイスありきの白鳳さんと大切なあの人との関係、これ今後どうなっていくのかっていうのね、これがさ、もう最初にプラプラっと出たカードがね、めっちゃこんな、ほらちょっとお胸あるから隠してますけど、あれやもん、だってワールドのカード、世界やもんとワンドの6ね、勝利のパレードのカードやし、いや何かな、もうええやんとにかくええやんっていう分かってくれる、もうあんまり別に説明せえへんけどね、もうだっていいですやん、ワールドと勝利のパレードワンドの6やからさ、もう納得して、いい結果が、あの人との関係もね、自信持ってやってるって感じやな。もうそれが一番ですね。そう、自分が納得して自信持ってあの人との関係を作っていってるっていう感じ、そう、自分の世界を大切にしてね。そう、はい。そしてここからちょっと流れを見ていきましょうか。じゃん。これはカップの4、そうですね、もう迷いがないって感じ、が最初のこれは今後の展開ですけどね、最初に出てきたカードはちょっとね、やっぱりこんなムーンが出てきたじゃないですか。これからどうしようかなって、あの人とその人とね、どんな風に関わっていったらいいんかなとかいろいろ考えてた、そんなカードが出てますけど、もう多分白鳳さんの気持ちの中にはもうなんやろな、もうこれでいこうっていうね、こんな風に関わっていこう、自信持ってやっていこうっていうのがちょっと芽生えてると思うねんな、もうなあると思うね、白鳳さんの中に。そうで、その結果このまま、進んでいった時のこう流れ、まずはその迷いがなくなるっていうね、さっきのちょっとムーンのカードのような、どうしていこうかなっていうような迷いがもうなくなってる、自信持ってやってるってことかな。そしてストレングスの逆ですね。ストレングスの逆ですね。そう、力のカードやね。そう、これから
なんていうんかな、白鵬さんが持ってるそのなんていうかな、そのこれもそうやな、あの人とのやもんな。例えば、あの人のその力を引き出すような、あの人の力を引き出すようなとか、白鵬さんの自分のその力を使って、さらにこれからっていう感じですね。だから今、今後の展開のその初期段階は、初めの方はなんていうかな、ジャンプする前の踏み込みって感じ。トーンっていく前の、よしこんな風にしてうまいこといったっていくまでのこの踏み込んだ状態ですね。これから、っていう感じ、はい、そう自分の、力をこれから使って、そして、大事なあの人の力を引き出していくっていう、こうちょっと踏み込んでる感じ。今からこれからやるでっていう、そんな感じですね、流れ的には。はい、いいんじゃない。そして、バンドの語、これはね、あの人と向き合って、がっちりコミュニケーションって感じ。それまではこんなこと言ったらちょっと怒るんちゃうかなとか、気分悪くなるんちゃうかなって思って遠慮してたんやけど、もうこっからはね、この流れの中で真ん中でこれが出てきた。遠慮なし、もう割ともうストレートに、もしかしたらちょっと嫌な気持ちになるかもしれんけど、はっきり言う、で向こうも、それに反応していろいろ返してきますよね。そういう素直なっていうか、隠し事のないコミュニケーションって感じですね。そっか、なんか本当はこんなこと言いたいけど、これを伝えたいけど、あの人に遠慮してちょっと全部はちょっと言えてへんかったとか、遠慮してたっていうのがあったのかもしれないですね。それが結構ストレートに言い合いできる、そういう話ができるっていう感じですね。そう、はい。そしてこうめくったら逆になるやん。こうや。カップの7の逆ですね。そうやな。なんか今まではなんやろう、白鵬さんがなんかこう思い描いてたあの人との関係とかがあったと思うねんか。なんていうのかな、理想、こんな風になったらいいのになって思う白鵬さんの理想の、関係っていうのがあったと思うんですけど、なんていうかな、それって本音でこんな風に言い合いできるようになる前はなんていうかな、それは白鵬さんのイメージの中の理想なんですね。なんかリアルとはまたちょっと違う、白鵬さんがこうだったらいいのになってなんか思い描いてる理想みたいな、やったと思うんやけど、こういう真剣なやり取りっていうかね、本音のやり取りを経てなんか関係がリアルになっていくっていう感じ。ちょっと日本語むずいな、日本語しか喋れへんのに。ちょっと分かってくれます？今までなんやろな、思い描いてた自分の理想よりもなんかこう、関係がリアルになっていくっていう感じ。真剣なやり取りを経て関係がリアルに、そうやな。だから意外なことがあるかもしれん。あんたそんな風に思ってたんやって。白鵬さんが
新たに気づくことがあるんじゃないですかね。あの人の気持ち。やっぱその本音の言い合いをして初めてあの人の気持ちになんかこう気づくことっていうのもねあるかもしれないですね。ちょっと楽しみ。はい。さあではじゃん、最後ワンドのエースです。いいですね。そうもうなんかもう新たなもう関係がここから始まるっていう感じですね。やっぱりここからがスタートっていう感じ。やっぱこれがあれかな、聞いてるな。これが本音の言い合い、これがちょっと聞いてますわ。でやっぱりこんな風に思ってたんやって白鵬さんも初めて気づくことがあったりして、それはお互いにちゃうかな。お互いに、そして2人の関係が、新たなスタート、ここから本当の、2人の関係が始まるっていうようなそんな感じです。はい頑張ってください。はいということでした。はいということで、アドバイスはね、白鵬さんが今イメージしているように、そんな風にやっていこうというね、その強い気持ちの熱い強い、気持ちのままでいったらいいらしいからさ、頑張ってください。応援してます。白鵬さんありがとう。またね。バイバーイ。では、2枚目のカードを選んでくれた紀宝さん、早速見ていきましょうか。お願いします。さあそしたらね、今日使っていくカードをね、今日はねこのねこれ使っていきます。こんなカードです。これメインでね使っていきますね。そしてちょっとこれそしてこれまたねアドバイスで天野義孝さんカード使っていきたいと思います。これは全部正位置で取っていきたいと思います。もう全部1枚ずつゆっくり紹介したいぐらいなんですけど、ですね。アドバイスでね使っていきます。よし、よいしょと。そしたらね、ここからまたねカード出していきますね。まずは今のピンクホーさんのね状況、今ピンクホーさんどんな状態かな、どんなんかなっていうのを出します。でその次に、ピンクホーさんが思っている大切なあの人誰なんやろな、気になるな。大切なあの人が今どんな状況なのかというのを出します。でそしていつも通りアドバイスと今後の展開見ていきましょう。じゃあここから早送り、ちょっとお待ちください。よいしょ、これこの辺置いとこう。じゃあ出していきます。お待たせしました。では早速見ていきましょう。お願いします。よし、そしたらピンクホーさんの今ピンクホーさんってどんな状況かなっていうのを見ていきますね。じゃん。どんなカードが出たか。ペンタクルの5、逆、そしてソードのナイト、逆、
逆ですね。これが一番ちょっと強いカードですね。この節制の逆。なんかうまいこといかんなっていう感じですね。なんか結構いろいろその、ピンクホーさんが思っている大切なあの人ね、あの人との関係がうまくいくようにいろいろやってるっていうか、気使ったりとか分からへんけど、いろいろピンクホーさんもこう考えてね、やってるんやけども、もう噛み合わへんっていうか、こんなうまいこといかんかなっていうね、うまいこといかんなっていう、どうしたもんかな、うまいこといかないっていう感じがバシッとこれが出てきてますね。どうなんでしょうか。そうやな。そうこのペンタクルの5もちょっと寂しい感じですね。なんかちょっとなんやろう、心が離れてしまったって感じるような、なんかちょっとそんな寂しさをちょっと漂っておりますな。そしてソードのナイトさんの逆ですね。そうやな。ソードのナイトさんね、思いっきりこう鎧をかぶってますけど、なんかもう思いっきりもう自分もピンクホーさんも自分ももう傷つきたくないしっていう気持ちもあって、なんか鎧かぶっちゃってる、感じしますね。もうなんか自分を守りたいな、もう傷つきたくないもんね。せやなっていう感じ。傷つきたくないし、自分を守るためにちょっと分厚い鎧をね、心に甲冑つけてる感じしますね。そうか、いろいろきっとあの人との関係でいろいろ頑張ってきたんやな。せやけどうまいこといかなくって、今ちょっと寂しい気持ち、もうこれ以上傷つきたくないからっていうなんかそんな気持ち、ちょっと切ない感じ、が伝わってきますね。さあどうでしょうか。これもし自分に合わなかったらまた違う選択肢ね、違う方さん選んで見てもらってもいいかなと思います。さあじゃあ続いて、大切に思っているあの人はどんな状況かっていうのね、どんな気持ちなんかな、どんな状態なのか見ていきましょう。ジャッジメントの逆ですね。はい。そしてワンドのページ3、ワンドのページ、そしてもうソードの3、ブロークンハートって感じやな。あらどういうことか。これは傷ついてはるんかな。なんか悲しいみたいよ、あの人のハートも。これは一体どういうことか。すごい悲しんでるな。ぐっさーっとハートにもうぶっ刺さってますもん、剣がね。悲しみ、なんか
もう一回チャンスくれって言ってますけどどういうことかな。なんかもう一回チャンス欲しいらしいわ、ピンクホーさん。何があったんでしょうか。気になる気になる。何があったんでしょうね。もう一回やり直したいってピンクホーさんとのこれからをね、もう一回一から考えたいんやって、考え直したいんやって言ってますね。もうそれ以外の言葉はもう入ってこないっすわもう一回チャンスくれ、もう一回チャンスをください。悲しいんやって。なんかお別れしたんですか？喧嘩したんかなねえ。あらら、何かありましたね。これはそっとしとこう。ちょっと何かあったんですわ。ねえらしいわ。さあどう思ってるんかな今、ピンクホーさん。どんな気持ちどんな気持ちなんかな。そんなこと思ってんのって意外なのか、やっぱりそんな風に思ってるんやって想像通りでしたか？どうですか？さあ、そしたら、あの人とのこれからね、考えた時にアドバイス出してみましょう。どっちも正位置で見ていきます。ザッサン。なかなか鋭い目つきの人がジャングルの中に入ってますけど、これ太陽です。太陽のカード。そしてペンタクルのページ。そうですね。なんかやっぱりくよくよせんとポジティブにそんななんていうかな、細かいことも取っ払ってね、細かいことを考えずに、あんまり落ち込まずに、もともとピンクホーさんが持っているこの明るさ、太陽のようなね、明るさを思い出してやっていこうみたいな、そんな感じですね。前向きにやっていきましょうっていう感じ。そうね。なんかこっちはね、ペンタクルのページなんで、ページさんは子供なんですよ。子供っていうか少年っていうかな。そうだから、そういうなんか子供みたいな気持ちももう一回思い出してね、そんな気持ちで新たに、関わってコミュニケーションを取っていったらいいんちゃうかなって、そんなカード。パカーンっていうなんかこの、そうね、明るい気持ちで、ちょっとリセットしたらどうかなって、そんなアドバイスです。どうでしょうか？よいしょ。いろいろありますよね。なんか行き違いがあったんかもしれないですけどね。ピンクホーさんも今までなんか、私こんな風に頑張ってきたのになんか裏切られたみたいなね、そんな気持ちもあるかもしれへんけど、なんか向こうは向こうでなんかショックっていうか悲しい気持ちなんやな。なんか行き違いがあったんかな。そうだから、なんかこんなに頑張ってんのにみたいな、そういうそんな風に思うこともあるかもしれんけど、例えば自分がすごく相手のために頑張っててもさ、その時相手がどう思ってるかな、結構それって結構わからんもんやんか。そう気づいたらなんか自分ばっかり頑張ってる感じ、頑張ってんのになんか向こうからはなんかあんまり反応がないとかさ、なんかそう思ったりすることもあるやん。
結構真面目に尽くすタイプのピンクホーさんやったらな、そういうことはあるかもしれへんけど、でもそれってほんまに相手が求めてることなんかなってふとちょっと立ち止まって考えてみるのもいいかもしれへんな。なんかその難しいほんまに難しい。ねえ、ほんまにその人の気持ちって長いこと一緒にいてもわからんこともあるよね。ほんまに何を求めてるのかなんてさ、わからんよな。わからんまあ長く付き合っていろんな話して、なんか前に喧嘩した時の自分の気持ちとかもこうお互いに言い合ったりしてさ、なんかもっとこうお互いにちょっとずつ気持ちをオープンにしていって、こうだんだんと相手のことが分かってきたりさ、するよな。まあ何にしてもまあ人間関係ってこうあれやな、分かり合おうと思ったらさ時間かかるよな。って思う。バナナの妖精も思う。はい。さあまあそんな感じで、もうアドバイス忘れたわ。太陽みたいなね、本来ピンクホーさんが持ってるこの明るさとか、もうちょっと子供の気持ちに戻って前向きにポジティブに、ちょっと気持ち切り替えてもう一回こうコミュニケーションを取っていったらどうかなっていうような、そんなアドバイスありきの、今後の展開見ていきましょう。じゃん。素敵やん。ペンタクルのクイーンさんです。まあ素敵ね。なんかもうこの優しさ、温かさみたいなのがね、もうさあもう一度ここから始めましょうみたいなこと言ってる、そんな感じ。優しい、優しいし、ここからスタートしましょうみたいな、いいですね。新たなスタートちゃんと始まってますやん。そしてじゃん、釣られた男の逆。いいやんこれやっぱりさ、私さっき思ったんやけどさ、結構ピンクホーさんって尽くすタイプやと思うねんな。一生懸命相手のためにいろんなこと考えて、結構こう頑張るタイプやと思うねん。ちょっと周りから見たら頑張りすぎてるって見えることもあるかもしれんぐらい頑張るタイプやと思うねんが、そういうのをちょっと手放そうっていう感じ。そういうのをちょっと手放した方がなんかもうちょっと軽く、もうちょっと楽に、あんまりこう相手のために頑張りすぎない、そんな風にちょっと切り替えてますね。いいと思います。もうちょっとこうなんていうのかな、自分中心でいいと思います。はい。そして次はじゃん。はい、これはいいね、ラバーズ、いいですね。まだやっぱりピンクホーさんの大切な人っていうのはやっぱそういうこと、ラブリーな相手なんでしょうか。お友達思い描いてる人は、友達との愛情の関係ね。そう、これに向かっていってるんですよね。もう手と手を取り合ってこう寄り添い合ってね、お互いに本当に信頼し合って、この人と一緒に入れて幸せっていうこの状態に向かっていってる。その準備段階、ここに向かってちゃんと進んでますよ。いいんじゃないですか。はい。そしてじゃん、ちょっとお胸隠してます。はい。ワールドですね。そう、これも、やっぱり2人だけのこの愛情のある世界ね、ここに向かっていってるってことですね。はい。そう、
まだ旅の途中ですよ。ここに向かっていってるんですよ。でもそれ意識してるってことやね、ちゃんとね。2人の世界ね、2人の愛情のある関係を作っていこうと意識して進んでますね。いいですね。そしてじゃん、エンペラー、エンペラーの逆、いいんじゃないですか。肯定、自信を持ってですね。さあね、大アルカナが4枚続けて大アルカナですね。そうか、そう、さらにもうこの2人の関係をね、この2人の愛情の2人の世界、愛情のある関係を強固なものにね、確かなものにしていくぞっていうピンクホーさんの気持ち、結構強い気持ちやな。強い気持ちやね。はい、そこにこう向かってこう進んでいってるっていう、そういうプロセスが、そうだからこの先にはこれですよ、これの正位置がこの先にあるっていうことですね。ここに向かっていってるんやね、ピンクホーさんね。ここに向かってちゃんと進んでいってるという感じですね。もうこれも正位置でこのテーマとして置いときましょう。はい、はい、ということでピンクホーさん、今までいろいろあったんやね。でもね、やっぱりこういうね、悲しい出来事とかをね、私たちが体験する悲しい出来事は自分が成長するためのね、エピソードなんですね。やっぱりその先に、成長した新しい自分がある、新しい2人の関係があるということでね、自信を持って頑張ってください。はい、さあ応援してます。はい、ありがとうございます。ピンクホースさん、またね、バイバイ。はい、では黄色の2枚目の3枚目のねカード選んでくれた気泡さん、早速見ていきましょう。お願いします。お願いします。はい、さあそしたら、まずはね、今日使っていくカードをご紹介。今日はねこのカードを使っていきます。じゃん、かっこいい女性、このカードですね。これを使っていきます。そしてまた、アドバイスねもらうときに、これ天野義孝さんカードですね。そう、これを使っていきたいと思います。これみんな正位置で取っていきます、美しい、もう全部1枚ずつ紹介したいぐらいですけど、もうね、ほんまにこれ興味ある人はもうファンタジーアート展にね行っておられるんじゃないでしょうか。そんなこともあってタイムリーなので、これを使っていきます。アドバイス。はい、さあよし。そしたらここからは早送りでね、カード出していきたいと思います。お願いします。はい、はい、お待たせしました。では、早速見ていきましょう。まずは、最初に気泡さんの今の状況ですね。今気泡さんってどんな状態かなっていうのを見て、でその後に気泡さんの大切なあの人
の状況を見ていきましょう。はい、まずは紀宝さんの今の気持ち、今どんな状態？じゃん。ペンタクルの4、逆ですね。そして、ペンタクルの3、逆ですね。そしてカップの4、これ正位置。はい、こんなカード出てきました。なんかね、まずね、そうね、このペンタクルの4はね、なんかね、ちょっとね、今までの何やろ、これな、めっちゃグッと持ってんねん。このグッと持ってんのよ、これグッと離さへんみたいな。この足もこれもどっか行かんようにグッとちょっと動かんようにな、足で押さえてて、これもグッと手で持ってんのねっていうような、なんかやっぱりこれは離したくないっていう、なんて言ったらいいの、こだわりっていうか、なんかそういうのあります？これはもう手放したくない、だって私が頑張って手に入れたものやからこれは離したくないっていう、グッと持ってるものありますか？そう、これなんやろな、この関係とか、この紀宝さんの大切なあの人との関係で、なんかそういうものってあります？なんかこだわってることとか、これは譲れへんみたいなこと。ね、そしてもうもうこれはもう手放したくないっていう、これは大事やねん私にとってっていう、そういうもの以外のそういう以外のものがこう近くにこう差し出されても、もうそれは興味ないんでみたいな感じでスンっていうね、スンとしてね、もう、それいらんしみたいな、私が大事なのはこれやしみたいな、大事なものちゃんと足元にいくつか置いてはりますけどね、っていう感じなんか強くこう、話したくないものがあるんですね。でそれ以外のものはもう興味ないっすみたいな感じなんですね。そうな、これもなんか意外といいかもしれんで、これ後から思ったらちょっと後悔するんちゃうっていうこともあるかもしれんしな、ちょっと分からへんけど、そんな感じですね。そしてペンタクル3の逆か。そっか、これはね、3人いますけど、この中に紀宝さんと紀宝さんの大切なあの人もこのコミュニティの中にいるのかもしれないですけど、なんか逆やからなんかちょっとこれももし何かのチームやったらちょっとチームワークがちょっと今ちょっと具合悪いな、なんかあまりうまくいってないとか、ここのコミュニティの関係があまりうまくいってないとかね、なんかそんな感じが出てきてますね。仕事一緒になんか仕事とか、同じ学校に行ってるとか、なんかとにかく同じコミュニティの中に紀宝さんと大切なあの人もいるっていうような、そんなイメージもありますね。これはちょっと人によって違うかもしれんけど、
ですね。なんやろこの気泡さんがぐっと話したくないもの、なんやろなねえ。さあどうでしょうか。そんな気泡さん、これなんかあんまりちょっと自分と合ってないなと思ったら違う色の泡さんのね選択肢見てくれてもいいんちゃうかなって思います。今気泡さんの現状ですね。今こんな感じっていうやつですね。そして次に、続きますね。もう続いていきますね。このままいってよろしいか。はい。そしたら、気泡さんが大切に思うあの人、今どんな感じでしょう。ピライラリン。はい。ワンドの9。そしてデビル、聖一。そしてこれはカップの5の逆ということですね。デビル、強いデビルのカードが出てきた。なんかありましたあの人と。なんか結構あの人はもういろいろ戦った後みたいななんかちょっと一時休戦みたいな感じで、なんかいろいろあって、ちょっと頭にちょっと包帯巻いてはりますけど、戦った後なんかな。そうですね。ちょっとね、どうしたもんかねこれね。このデビルがなんかもうここはもうちょっとサポートもらいましょう。デビルはこれどういう気持ちなの。すんごい悔しい気持ちとか、なんかもう無理やりにでもなんかこうなんかゴリ押しでもなんか自分の思い通りにしたいとか、そういうめっちゃ強い気持ちが入ってくるんですけどせやけどこの5カップの5がね、なんかもうなんかいろいろあって、なんか失ってしまった、大事なものを失ってしまった感を感じてたんかな、この人は。なんか失ってしまったものをなんかこう無理やりにでも取り戻したいっていうようなガツンとなんか強い気持ちがなんかありそう。でも自分も傷ついたからもうこれ以上傷つきたくないみたいなくださいね。よいしょ。カップなんかどうしようっていう感じですね。ここからは自分は離れた方がいいんだろうかって、なんかちょっと切なく月を見上げてね考えてますね。このままここにいてもいいんかなって。そして前なんか今ちょっといろいろあったと思うんですけど、いろいろあると思うんですけど、前めちゃくちゃいい関係じゃなかったですか。もうそこを取り戻したいって言ってますね。思ってますね。
紀宝さんと前はすっごく、信頼関係もあったし、すっごくいい関係やった、愛情もあったし、その状態、それを取り戻したいって思う、そんな気持ち、そんな風に思ってる感じしますね。そこの気持ちがめっちゃ強い、ですね。そうでも今ちょっとなんかこう、自分、その相手もちょっと今心が病み上がり心が病み上がり状態だから、ちょっと今なって感じですね。そんな状況でございます。どうでしょうか。なんかいろいろあるみたいですね。大変な今。そうですか。さあ、じゃあここからのそのあの人との関係ね、どんな風に、していったらいいんかなというアドバイス見ていきましょう。まず、はい、アドバイスは正位置でどっちも見ていきます。これ今日ヨーデルカードです。ヨーレイヒのカードでございます。ペンタクルのページですね。そしてソードのクイーンさん、ソードのクイーンさんか。そうですね。アドバイスとしては、クイーンさんなんでね、やっぱりこの愛情あるんです。愛情というか、その母性みたいなね、母性、愛情あるんですね。たっぷり持ってはるクイーンさんなんですね。だけど母性だけではなくって、やっぱりね、このソード、この理性、もう兼ね備えてるんですわ。賢さとかね、理性とか。そうだからやっぱりこのね、愛情深さかつ冷静さ、論理的で冷静でっていうね、そういうのも持ち合わせてるかっこいいソードのクイーンさんなんですけど、そんな気持ちを持って、そうやな、紀宝さんの中にある愛情深さ、そして、理性ですね、理性や倫理観、そういったものを、しっかり持って、関わっていく、あの人と関わっていくっていう感じですね。そんなにあんまりこう感情的になりすぎずに、一旦ちょっと冷静にこうキャッチして、それってどういうことなんかなってね、一旦ちょっとこう感情抜きで論理的にちょっと考えてみたりとか、ちょっと一呼吸置いて考えてみたりとかね、そういう冷静さも必要かもしれないですね。そうでもあんまり相手に遠慮しすぎずに、ちょっとその子供っぽさも出しつつね、紀宝さんの本音っていうのも素直に出す、こんなこと言ったらなんかまたちょっと怒るかなとかね、あんまりそういうの考えすぎずに、いや私は素直にこう思ってんねん、私はこんな風に思ってるっていうのをポンと、でもそれをあなたに伝えるのはあなたとのこれからを、考えてるから、だから私はちょっと、ストレートに言っちゃうとこうだよって、そんな風にもう素直な自分のね気持ちをポンと出してみるのもいいと思いますと、そんなアドバイスです。結構具体的なアドバイスいただきました。はいということで、紀宝さんとねそのアドバイスありきで、紀宝さんが、
これから進んでいった場合に、ね、どんな展開か見ていきましょう。じゃん。これは鳳凰さんの逆ですね。いいですね。心静かに、まさにこのアドバイスにあったようなこの冷静、沈着、なんていうかな、倫理観重視みたいなですね。感情的にならずに、ちょっと頑張ってますね。それを意識して紀宝さん頑張って冷静に関わろうとしている、そんな感じそうね。倫理観とかルールを結構重視して頑張って、なんていうかな、やっていこうとスタート新たにちょっと気持ち切り替えて、そんな風にやっていこうかなって、そんな風になってますね。そしてまた出た、ソードのクイーンやアドバイスでもう出ましたね。ソードのクイーンさん、この人もね、ほんまに愛情と冷静さを、賢さをね兼ね備えたクイーンさんですね。こんな気持ちで、こんな自分でいこうと、これそんな風に意識してますね。いいんじゃないですか。かなりこのアドバイス意識した感じで進んでますね。いいんじゃない？そしてじゃん。ここでね、何か変化があるみたいですよ。紀宝さんと大切なあの人との関係、変化があります。とにかくなんか変わる。変わった後どうなるのか見てみましょう。気になる。じゃん。ペンタクルの7。結構大きな関係に大きな変化があると思うんですよね。で、その変化があった時にね、紀宝さんがさ、今の状況を見た時に、ペンタクルの4で結構このがっちり掴んでる、がっちり足で押さえてる、これは離したくないって思ってるこのコインね、これなんなんやろうって思ってたんですけど、それはもうちょっと紀宝さんにしか分からへんねんけど、それがね、なんか今までこだわってたものをちょっとなんかもうちょっとずつ、これは今の、これからの自分には必要ないかなとかね、そんなそこにこだわらんでもいいかとか、これからそれどうしていこうかなとか、結構軽い気持ちでね、それだけにこだわるっていうところからちょっと手放してる感じ。なんか自分にとって大事なものってそれだけじゃないよなって、そんな風に感じてます。あの人との関係に大きな変化があった後ですね、そんな風に感じてる。はい、そして最後のカードは何でしょうか。じゃーん。はい、ソードの4。なんかね、今までいろいろあったやんかって何があったかは知らんねんけど、いろいろあったやんか。でやっぱりいろいろ考えてきて、ちょっとね、ここいらでちょっと休憩しようっていう感じ。なんかいろいろ考えすぎて、一旦もうちょっと休憩しますみたいな感じですね。疲れたんちゃう？疲れてるんちゃいますか？
でそんな気泡さんが疲れるって相当じゃない？気泡さんってもともとエネルギッシュじゃないですか。割と人よりも結構パワーあると思うねんな。そのポテンシャルエネルギーのポテンシャル高めやと思うんですよ。あんまり疲れ知らずっていうかね。いやでもここへ来て一旦休むっていうね、休息のカードがこのプロセスのこの一番最後に出てきたんですよね。そうすっごい頑張ってきた証拠じゃない？これいろんなことを考えて、あの人との関係もいろいろ考えて、でそうね、一旦その今まで自分がこれが大事やって思ってきたこともなんかこのね、ちょっと見直すっていう時期も来るっていう風に出てるから、いろいろ考えてきたな。頑張ってきた。偉い。はい、よしよしですね。やっぱりここで一旦ちょっと休息ですね。いやちょっともうちょっとなんかメッセージが欲しいですわ。ちょっと待ってくださいね。そんな、いろいろ頑張っている気泡さんにね、ちょっと待ってくださいね。はい、お待たせしました。ちょっとね、気泡さんすごい頑張りすぎてるっていうか、ものすごい頑張ってるっていうかね、なんていうかな、結構ね、心がね疲れてることもあると思うねんけど、自分が結構削られている、なんか精神的に削られていることに気づいてないことも多分あるんちゃいますか、気泡さん。根っから明るいキャラみたいな、そんなところもちょっとあったりとか、どうやろうか、どうでしょうか。なんかそういう気泡さんにね、そんなイメージの気泡さんにちょっと2枚カード出ました。これはね、ユーカリの葉、ユーカリ、サイエンスって書いてあるんですよ。科学、自然科学、なんかこの自然の法則っていうかね、なんかそういう自然の法則に身を任せるっていうかね、なんかそういう時間もすごく気泡さんにとっては、大事かもしれない。自然に任せる、自然の法則に任せる、こんな風にちょっと緑のねあるところでほわーっとちょっと癒されるのもいいかもしれないですね。そしてこれカラーカードからはマゼンタ、これメッセージ見えるかな。深遠な英知とつながる、やって深遠な英知、深い英知とつながる、やってね、そっか、なんかこのね、昔からある人々がね紡いできた知恵、そういう英知、そういうものをちょっとこうイメージして、どんなものやろな。昔から人々がね、大事にしてきたもの、文化とかね、大切にしてきた文化、そういったもの、宗教的なものでもね、そう文化ですけど、
ね、そういうものをちょっと感じられる、そんな時間もねいいかもしれない。私はねこれでパッと思い浮かぶのは、私結構ねやっぱり、お寺とか神社が好きなのでね、そういうところって結構自然も多いし、ね好きなんですけど、ここはもう貴宝さんにお任せしますわ。こういうものを感じる時間をちょっと取ってみたらどうでしょうか。なんか貴宝さんの力がねこうググググッとこう蘇ってくるっていうかね、湧き上がってくるというか、そう力が出るのをねこう助けてくれると思う、こういう時間が。はい、ということで、はい、結構頑張っちゃってる貴宝さんね、もうなんか癒されてください。こんな風に癒されてくださいはい、じゃあ貴宝さん、無理せずにね頑張ってください。はい、応援してます。バイバイ、ありがとう、またね。